أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。今日私が言及したいサハビの名前はハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルです。彼の名前はモアーズで、父親の名前はジャバル・ビン・アマルで、母親の名前はヒンド・ビンテ・サハルでした。彼女はジョヘナ族のバヌ・レバージ支部に属していました。ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルのクニアはアブドゥラハマンで、彼はハズラジ族のオダイ・ビン・サード・ビン・アリという支部に属していました。シヤレ・サハバの著書は述べます。つまり、サード・ビン・アリはサレマとオダイと呼ばれる二人の息子がありました。サレマの子孫からバヌ・サレマがあり、イスラムの時代にはオダイ・ビン・サード族からハズラト・モアーズと彼の息子アブドゥラハマンの二人だけが生存していました。バヌ・オダイの住宅はバヌ・サレマと隣接していました。ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルは肌の色がとても白く、顔は美しく、歯は明るく、目は黒っぽく、自分の民の若者のうちより美しい青年で最も寛大でした。アブのエンは語ります。ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルは忍耐力、慎み深さや寛大さにおいてアンサーの若者たちの中で優れたものでした。と、ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルは70人のアンサーと共にアカバ・サニアのベアトの制約に参加しました。イスラムを受け入れたとき、彼は18歳でした。ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルはバダルの戦い、オホドの戦い、ホリの戦い並びに、その後のすべての戦いに聖預言者と一緒に参加しました。彼はバダルの戦いに参加したとき、20歳、あるいは21歳でした。彼のイフ兄弟、つまり母が同じで父が異なる兄弟のハズラト・アブドゥッラビン・ジャッドもバダルの戦いに参加しました。アサドル・ガーバによれば、彼のイフ兄弟の名前はサハル・ビン・モハンマド・ビン・ジャッドで、サハルはバヌ・サレマからのものでした。その理由でバヌ・サレマは彼を自分の部族のものとみなしていました。メッカの移住者たちはメディナに移住してきたとき、聖預言者はハズラト・アブドゥッラビン・マスウードの兄弟の絆をハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルと結びました。様々な歴史書ではそれだけが記録されています。イスラム教を受け入れてからハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルはバヌ・サレマの青年たちと一緒にバヌ・サレマの偶像を壊しました。彼が自分の家族の偶像をどのようにして壊したかという事件はあるサハビの言及においてすでに語られていますが、ここにもまたかかります。ハズラト・アマル・ビン・ジョムは木製の偶像を作ってそれをマナートと名付けており、それにとても敬意を払っていたのです。アカバ・サニアのベアトの制約の時、バヌ・サレマの数人の若者たちも忠誠を誓い、ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルも彼らの一人でした。アマル自身の息子もベアトの制約をしました。私が語っているこの事件はすでにモアーズ・ビン・アマルの言及において語られています。つまり彼は父親をイスラムへ招くように企てをした。ハズラト・アマルが家で飾っておいたその偶像を夜に拾ってゴミの山に捨ててきました。そしてハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルを含む青年たちに助けてもらっていたのです。とにかく彼はある日それをそのゴミに捨て、アマルはそれを見つけ家に持ってきました。そして私の偶像に誰がこれをするのかが分かれば、私は彼をひどく罰するでしょうと言った。翌日、若者たちは再び偶像を同じように扱い、それはゴミの穴に逆さまになっていたのです。彼は再びそれを拾って持ってきました。3日目、彼は偶像をきれいにして飾っておき、そのそばに自分の剣を吊るしておきました。そして偶像に向かってこう言いました。神に誓っています。誰があなたにこのようないたずらを
としているのかわかりませんが、今、私は自分の剣をあなたと一緒に残していきます。あなたが剣を持っている今、あなた自身を守っていてくださいと、次の日、アマルはまた偶像がその場所になかったことを見出しました。そして、それはまた近所の同じ穴の中で死んだ犬の首に結ばれた状態で見つかったのです。これを見て彼は非常に動揺し、不安になった。私が神にしたこの偶像は剣を持っていて、自分自身を守る力や能力を持たないのに、これはどうして私の保護し得るのでしょうかと思わざるを得なかった。さらに、死んだ犬がその首に結ばれているので、これはどうして神となる資格を持てるでしょうかと、そのように思った。とにかく、このことが、後ほど彼をイスラムの方へ導き、彼がイスラムを受け入れるきっかけとなりました。ハズレット・モアーズ・ビン・ジャバルの聖預言者への愛と忠実さは、次のことからも測ることができます。つまり、聖預言者がオホドの戦いから帰ってきたとき、メディナの通りから号泣や叫び声が聞こえたのです。彼は、これがどういうことだとお尋ねになりました。彼らは答えました。これらは殉教者たちを泣いているアンサーの女性たちであると。彼は、ハムザのために泣く人はいないのかと仰せられ、ハズラット・ハムザのために赦免を祈りました。ハズラット・サード・ビン・モアーズ、ハズラット・サード・ビン・オバダ、ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルとハズラット・アブドゥッラ・ビン・ラワハがこれを聞くと、彼らはそれぞれの区域へ行って、メディナの回想者や泣き悲しむ女性たちを集め、そして連れてきました。そして彼らは聖預言者の叔父のために泣かない限り、今では誰もアンサーの殉教者を泣くことはないと言いました。なぜならば、聖なる彼がハムザーのために泣く人はメディナにいないと仰せられたからです。これが聖預言者への愛でありました。聖預言者のためであって、彼がハズラット・ハムザーのために苦しめられたからであったのです。嘆きは禁じられていますが、ここには聖預言者が一時的に許可をなされたか、人々の感情の表現を見て、ハムザーへの感情の表現もあればよかったな、と仰せられたのですが、とにかくこの嘆きはイスラムで禁じられていて、聖預言者自身が禁止なされたのです。メッカの征服後、聖預言者はホネンの方へ行きました。ホネンとはメッカの北東、タイフの近くの谷です。その時、彼はメッカ人たちに宗教を教え、聖クランの勉強をさせるように、ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルをメッカに残しておいたのです。ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルはタブークの戦いに全面的に参加しました。その時、メディナに残っていたハズラット・カーブ・ビン・マリクについて、聖預言者が尋ねた時、バヌ・サレマのある人が聖預言者の前で、ハズラット・カーブ・ビン・マリクの悪を言いました。そこでハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルは、その人を叱り、そして言いました。聖なる預言者よ、私たちは彼に善だけを見てきました。悪を見ていません。と、これが高級な道徳です。つまり、人の不在にその悪を言うべきではありません。カタダは、私はハズラット・アナスが次のように言ったことを聞いたと語ります。つまり、聖預言者の時代に聖クランを集めた人は4人で、彼らのすべてはアンサーに属していました。つまり、ハズラット・マーズ・ビン・ジャバル、ハズラット・ウバイ・ビン・カーブ、ハズラット・ザイド・ビン・サビット、ハズラット・アブ・ザイドでありました。ハズラット・アブ・ザイドは、ハズラット・アナスの叔父でした。ハズラット・アブドゥッラー・ビン・アマル・ラジアッラー・アンホマは、私は聖預言者が次のように仰せられたのを聞いたと語り伝えています。つまり、聖クランを4人から並ぶべきである。すなわち、イブネ・マスウッド、アブ・フゼファの奴隷のサリム、オバイ・ビン・カーブ、そしてモアーズ・ビン・ジャバルである。先立って私が述べたのは、ブハリの伝説です。ハズラット・カリファトル・マシーサニはこう述べています。これは、ハズラット・カーブの言及において、前にもある程度で説明されましたが、つまり聖預言者は聖クランを教える教師たちの一団を任命しました。彼らは聖預言者からクランを暗記して、それを人々に教えることを義務付けられたのです。これらの4人は聖預言者から聖クランを学んで、人々に教える最大の教師でありました。そしてまた彼らに従って人々に聖クランを教えるサハバも多くいました。これらの4人の大教師たちの名前は以下の通りです。アブドゥッラー・ビン・マスウッド、サリム・モラ・アビ・ホゼファ、モアーズ・ビン・ジャバル、オバイ・ビン・カーブ。彼らの前者の2人は移住者で、後者の2人はアンサーのものでした。職業によると、アブドゥッラー・ビン・マスウッドは労働者で、
サリムは解放された奴隷でした。モアーズ・ビン・ジャバルとウバイ・ビン・カーブはメディナの貴族のものでした。まるで聖預言者はすべての部族を視野に入れて各部族からの教師を任命したのです。聖預言者は次のように仰せられたことがハディスで述べられています。つまり、コズル・クラーナ・ミン・アルバー、アブドゥッラー・イブネ・マスウーディン、ワサリミン、ワモアーズ・イブネ・ジャバリン、ワウバイ・イブネ・カービン。すなわち、聖クラーンを勉強したい人は、これらの4人の人からクラーンを学ぶべきです。つまり、アブドゥッラー・ビン・マスウードから、そしてサリム、モアーズ・ビン・ジャバルとウバイ・ビン・カーブから、これらの4人は、聖預言者自身から聖クラーンを学んだか、それを暗唱して彼に正してもらったものです。しかしながら、その他にも、聖預言者から直接に聖クラーンの一部を学んでいた多くのサハバがいました。したがって、アル伝説で述べられたように、ある時、ハズラット・アブドゥッラー・ビン・マスウードはある単語を違った方法で読むと、ハズラット・ウマルは彼を止め、そのような読み方ではなく、このように読むべきだと言いました。それに対して、アブドゥッラー・ビン・マスウードは言いました。いいえ、聖預言者がこれを私にこのように教えてくれたのだと。ハズラット・ウマルは彼を連れて聖預言者のもとに行き、彼がコランを読み間違えていると聖預言者に言いました。聖預言者は仰せられました。アブドゥッラー・ビン・マスウードを読み聞かせてくださいと。したがって彼は読み聞かせると、聖預言者はこれは正しいのだと仰せられました。ハズラット・ウマルは言いました。聖なる預言者よ、私には何時がこの語句の違った読み方を教えてくれたのですが、と彼はそれも正しいだと仰せられました。このことからこれらの4人のサハバだけが聖預言者からコランを学び受けたものではなく、他の人々も学び受けたのだということがわかります。したがって何時が私にこのように教えたのですがというハズラット・ウマルの質問から、ハズラット・ウマルも聖預言者から学び受けていたということを示しています。ハズラット・アナス・ビン・マレクは聖預言者が次のように仰せられたと伝えます。つまり、私のウンマの中で私のウンマに対して最も慈悲深いものはハズラット・アブーバカルで、そして彼らのうち神よりの宗教を最も厳守するものはハズラット・ウマルである。そして彼らの最も慎み深いものはハズラット・ウスマンです。そして彼らの最高の意思決定者はアリー・ビン・アビ・タリブです。そして彼らのうちアッラーの聖典に最も知るものはウバイ・ビン・カーブです。合法なものと非合法なものについて彼らの最も知識あるものはハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルであり、そして義務付けられたことについて彼らの最も知るものはハズラット・ザイド・ビン・サビットです。よく聞きなさい。彼は仰せられました。よく聞きなさい。すべてのウンマには受託者がいて、このウンマの受託者はハズラット・アブ・ウバイダ・ビン・ジャラーであると。この伝説はほぼ同じ方法で前にも言及されたのです。ハズラット・アブー・フライラは聖預言者が次のように仰せられたと伝えています。アブー・バカルはなんと良い人であり、ウマルはなんと良い人であり、アブー・ウバイダ・ビン・アルジェラーはなんと良い人であり、ウサイド・ビン・ホザイルはなんと良い人であり、サビット・ビン・カイス・ビン・シャマースはなんと良い人であり、モアーズ・ビン・ジャバルはなんと良い人であり、そしてモアーズ・ビン・アマル・ビン・ジュムーはなんと良い人であると、これはムスナド・アハマド・ビン・ハンバルの伝説です。そしてまた、ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルはこのように伝えています。ある日、聖預言者は彼の手を握って仰せられました。モアーズよ、私は確かにあなたを愛しています。と、ハズラット・モアーズは申し上げました。聖なる預言者よ、私の両親は何時に犠牲なり、私も何時を愛していますと、彼は仰せられました。モアーズよ、すべての礼拝の後に、このように念じ、そしてそれは決して諦めないことを私はあなたに勧めます。つまり、あなたはこのように言いなさい。アッラーフマアインニアラジクレカ、ワシュクレカ、ワフスネイバーダティク。すなわち、我が神よ、汝を念じるため、汝に感謝するため、そしてきれいに汝を崇拝することができるために、私を助けたまえ。と、ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルは聖預言者が次のように仰せられたと伝えます。我は天国の門の一つについてあなたに教えてあげないでしょうか。と、ハズラット・モアーズは、ぜひ教えてくださいと申し上げました。したがって、聖預言者は、ラハワラワラクワタイッラビッラを暗唱するように仰せられました。ハズラット・モアーズは彼が聖預言者に最高の信仰について尋ねたと語り伝えています。聖なる彼は仰せられました。最高の信仰とは、あなたがアッラーを目的として愛を持ち、アッラーを目的として憎しみを持ち、そしてあなたは舌で神を念じることを詰めているようにすることなのだ。と、ハズラット・モアーズは、聖預言者よ、その他は何ですかと尋ねました。聖預言者は仰せられました。あなたは
自分が好きなものを人々のために望み、自分が嫌いなものを人々のために望まないということなのです。と、ハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥッラは次のように伝えています。ハズラト・モアーズが聖預言者と一緒に礼拝を行い、それから自分の人々のもとに行き、彼らに礼拝を指導していたのです。つまり、最初はマスジド・ナブウィに来て礼拝を行い、それから自分の区域に帰って、そこで人々に礼拝を指導していたのです。これはブハリでの伝説です。ハズラト・ジャビルは次のように語り伝えています。ハズラト・モアーズは聖預言者と一緒に礼拝を行い、それから帰ってきて自分の人々に礼拝を指導していました。ある夜、彼は聖預言者と一緒にイシャーの礼拝を行い、そして帰ってから人々に礼拝を指導したときに、その中でバカラ章を暗唱し始めたのです。そこで、ある人は別に離れ、サラームを行い、一人で礼拝を行って帰るようにしました。長いスーラを暗唱しているのを見て、サラームを行い、そして別に離れて礼拝を行ったのです。そのため人々が彼に言いました。ああいう人よ、あなたは偽善者になったのですかと。つまりあなたは回収での礼拝をやめて個人的に礼拝をしたので、あなたは偽善者となったのですかと言って彼を責めたのです。そこで彼は答えた。神に誓っています。私は偽善者ではないのです。私は聖預言者のもとに行って自分がこのようにしたことを必ずや彼に告げます。偽善者であったなら私は隠れたはずですが、私は聖預言者に行ってこのことについて教えますと。したがってその人は聖預言者のもとに来て申し上げました。聖なる預言者よ、私たちは水を運ぶラクダを持っています。つまり、ある場所からラクダに水を運んで他の場所へ持って行き、人々の家に水を配達するので、一日中働くのです。そして、ハズラト・マアーズがナンジと一緒に礼拝を行い、帰ってからバカラ章を暗唱し始めたのです。つまりナンジと一緒に礼拝を行ってから、彼は私たちの区域に、私たちに来て礼拝をし始めたのですと。従って聖預言者は、ハズラト・モアーズに向かって仰せられました。モアーズよ、あなたは試練に合わせるものですか？なぜ人々を困らせるのですか？これを暗唱しなさいと。つまり、そこで彼は、どのようなスーラを暗唱するべきかを教えて、これを暗唱しなさい、これを暗唱しなさい、と2回繰り返して仰せられました。ハズラト・ジャビルからの伝説によれば、彼は、ワッシャムセワゾハハとワッゾハワッレイレイザージャクシャ並びにサベイスマラベカルアーラを暗唱するように仰せられました。つまり彼は例としてこれらの4つを彼に示したのです。これはサヒームスリムでの伝説です。ブハリの中で一つの伝説はこのように述べてあります。ハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥッラ・アンサリは語り伝えています。水を運ぶ2頭のラクダを連れて正面から男がやってきた夜だった。偶然に彼はハズラト・モアーズが礼拝を行っているのを見つけた。つまり、モスクで礼拝が行われ、彼が礼拝を指導していたのです。彼は自分のラクダを座らせて、ハズラト・モアーズの方にやってきました。ハズラト・モアーズがバカラ章やネサー章を暗唱すると、彼は礼拝をやめて去っていきました。ハズラト・モアーズがこのことを嫌がったという知らせは彼に届くと、彼は聖預言者のもとに来ました。つまり、そのラクダを持つ人が。そして、聖なる彼にハズラト・モアーズの不平を言いました。そこで聖預言者は3回繰り返して仰せられました。モアーズよ、あなたはとても試練に合わせるものなのだ。このような長い章を暗唱することによって、どうして人々を試練に合わせるのですか？どうしてあなたはサベイスマラベカルアラ、ワシャムセワドハハ、ワッレイレイザヤクシャを暗唱しなかったでしょうか？なぜならば、老人、弱者や多忙な人々もあなたに従って礼拝を行うからです。これは私が語ったように、ブハリでの伝説です。礼拝の中で短いスーラを唱えるように、聖預言者のハズラト・モアーズへのアドバイスに言及しながら、ハズラト・カリファトル・マシー・サニー・ラジアッラー・アンホはこのように述べています。聖預言者は通常なら義務礼拝の中でアル・アーラ章、アル・ガシア章、ファジル章及び他のいくつかの同様な章の暗唱をより好んでおられました。ナサイはジャビルによって伝えていますが、
ハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバルはある時、礼拝を指導していて、ある人が後から来て彼らに加わった。ハズラト・ムアーズは礼拝を長引き、ある伝説によれば、彼はアーレ・イムラン書、またはニサー書を暗唱し始めたと述べてあります。礼拝が長くなると、その人は礼拝を途中でやめて別のコーナーに行き、個人的に礼拝を行い始め、それが終わったら去っていったのです。礼拝の後、誰かがこのことについてハズラト・ムアーズに告げ、あなたが礼拝を指導していたとき、ある人が来て、あなたに従って礼拝をし始めたが、あなたが礼拝を長くしたとき、彼は礼拝を途中でやめて離れた。そして別のコーナーに行って、礼拝を行って去ったのです。と言いました。ハズラト・ムアーズは、彼は偽善者だろうと答えました。それから彼は聖預言者にも、このことについて話しました。ここで、彼が述べているように、ハズラト・ムアーズ自身がそれについて話し、そして言いました。聖なる預言者よ、私が礼拝を指導していたとき、ああいう人が後から来て参加したのですが、礼拝が長くなったとき、彼は礼拝を途中でやめて、個人的に礼拝を行って去ったのだと、その人は自分の苦情が聖預言者に提出されたことを知ったとき、聖なる彼のもとに来て申し上げました。聖なる預言者よ、私が来たとき、彼は礼拝を指導していました。私は彼に従って礼拝に参加しましたが、彼は礼拝を長引きました。結局のところ、私たちは働く人々です。私のメスラクダは指令なしで立っていたのです。私は礼拝を途中でやめ、モスクの別のコーナーで個人的に礼拝をし終えて、帰宅してメスラクダに餌を与えたのです。これを聞いて聖預言者はハズラト・ムアーズに腹を立て、あなたは人々を試練に合わせるのですか？あなたはサッベイスマラベカルアラ、ワシャムセワゾハハ、ワルファジルとワルライレイザヤクシャを暗唱するにはどんな問題があったのか？どうしてあなたはこれらの章を暗唱しなく、長い章をなぜ始めたのですか？と、これは聖預言者がこれらのスーラを平均的なスーラのうちであるとみなしたということを示しています。人は特定の場合に長い章を暗唱しても、そして痛みや病気の時に短い章を暗唱してもよろしいですが、大声で暗唱する礼拝の中で一般的に暗唱されるべきものはこれらの平均的なスーラなのです。ただし、これらのスーラだけを暗唱する限定はないということに留意する必要があります。これは改宗の礼拝の時、長いスーラを唱えるはずがないという規則的な指示だけです。しかし、自分の状況に応じて、そして人が暗記していることに応じて、つまり短いスーラだけを暗記した人がいて、他に礼拝を指導する人がいない場合に、彼が礼拝を指導するとき、短いスーラをも暗唱することができます。ですから、規則的な指示は、改宗の礼拝の中で長いスーラを唱えないということなのです。なぜならば、老人や病人や仕事をしている者の異なった人々がいるからです。ハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバルは語ります。私は聖預言者の後ろに乗り物に乗っており、私と彼の間に蔵の後半部分だけでした。彼はムアーズ・ビン・ジャバルよと仰せられました。私は申し上げました。はい。私はここにいて光栄です。と。それから彼はしばらく行ってから仰せられました。ムアーズ・ビン・ジャバルよと。私はラバイクやラスールラ。私はここにいて光栄です。と申し上げました。そしてまた彼はしばらく行ってからムアーズ・ビン・ジャバルよと仰せられました。私はラバイクやラスールラ。私はここにいて光栄だと申し上げました。彼は、アッラーはしもべたちに対してどんな権利があるのかをあなたは知っていますかと尋ねました。私はアッラーとその人が最もよく知りたまうと答えました。彼は仰せられました。しもべたちに対するアッラーの権利は、彼らはアッラーを崇拝することです。つまり、しもべたちがアッラーを崇拝し、いかなるものも彼の同意にしないことなのだと。それからまた彼はしばらく行ってから仰せられました。ムアーズ・ビン・ジャバルよと。私はラバイクやラスールラ。私はここにいて光栄だと申し上げました。彼はアッラーに対してしもべたちはどんな権利があるのかをあなたは知っていますかと尋ねました。
先はしもべたちが払うべきアッラーへの権利があって、今はアッラーに対するしもべたちへの権利です。つまり、しもべたちがそのようにし、命令に従い、その権利を果たしてしまうと、それからアッラーに対してしもべたちはどんな権利があるのですかと、私はアッラーとその人が最もよく知りたまうと申し上げました。聖なる彼は仰せられました。彼が彼らを懲罰しないことなのですと。つまり、このようにアッラーの命令に従う場合は、アッラーがしもべたちを懲罰しないことは、しもべたちへの権利となるのですと。これはサヒムスリムでの伝説です。ハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバルは語ります。私は聖預言者に伴って旅をしていたとき、ある日私たちが歩いている間、私は彼に近づき、申し上げました。聖なる預言者よ、私を天国に導き、豪華から遠ざけるような行動を私に教えてくださいと。そこで聖なる彼は仰せられました。あなたはとても難しいことについて尋ねたのです。難しいですが、アッラーが安易にさせたものにとっては簡単です。それから彼は仰せられました。アッラーを崇拝し、いかなるものも彼の同意にせず、礼拝を遵守し、帰舎を払い、ラマダンの断食を行い、アッラーの神殿の巡礼を行いなさいと。そしてこれを語ってから彼は、今善の門について教えてあげますと言って、このように仰せられました。断食は盾であり、水が火を消すように、施しは罪を消してしまうのです。そして夜の中に人の礼拝、つまりタハジュド礼拝を行うこともまたしかり。それから彼は次の説を唱えました。タタジャーファージュヌブフムアニルマザージエ、ヤドウーナラッバフムカウフムワタマー、ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون。すなわち彼らの脇腹が不死度より離れ、彼らは恐れと希望を持ってその主に祈るなり。タタジャーファージュヌブフムアニルマザージエヤドウーナラッバフムカウフムワタマー。また我らが彼らに授けし者の中から彼らは施すなり。されば何人も彼らのためにその行いしことの報酬として目を冷やす者のうち何が密かに用意されてあるのかを知らず。そしてまた彼は仰せられました。私はこれらすべての最高峰かつその柱やその上部分であるものについて教えてあげないでしょうか。そして仰せられました。それはジハードですと。そしてまた仰せられました。私はこれらすべての軌道となるものについてあなたに教えないでしょうか。つまりこれらのすべてがその中心を回転する基礎について私はぜひぜひ聖なる預言者よと答えました。そこで聖なる彼は自分のベロをつかみ、そして言いました。これを押さえておきなさいと。つまり自分の舌を掴んでこれを押さえておきなさいと言いました。私は申し上げました。アッラーの人よ、私たちがこれに対して咎められるのですかと。つまりこれによって物を言うことに対して聖なる彼は仰せられました。モアーズよ、あなたに善あれ。人々を豪華の中にうつ伏せに倒す者は彼らの舌によって刈り取られた収穫のほか何もありませんと。すなわちあなたたちが舌によって物を言ったり鋭い言葉を言ったりすること、そして舌によって傷つけること、相手の気持ちを傷つけること、騒乱を起こすことなどのように生じる異なった悪があって、これらの悪が舌によって語られ、または舌によって言われた言葉が悪の手段になることがある場合、彼が仰せられたように、それは人々を豪華の中にうつ伏せに落とすものになります。ですからベロを慎重に使い、これによって良いことを言うべきです。ハズラト・カーブ・ビン・マリックが語ったことによれば、ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルは聖預言者が生きている間に、そしてハズラト・アブバカルの時代にもファトワを発行していました。モハンマド・ビン・サハル・アブ・ハイサマは自分の父親によって伝えます。つまり聖預言者の時代に
モハジリンのうちの3人とアンサールの中からの3人がファトワを発行していたのです。それらはハズラット・ウマル、ハズラット・ウスマン、ハズラット・アリ、ハズラット・ウバイ・ビン・カーブ、ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルとハズラット・ザイド・ビン・サビットでした。アブドゥルラハマン・ビン・カイスは自分の父親によって伝えます。ハズラット・アブバカルが意見のある人やフィカの知識者たちに相談したいというような問題を抱えていたときに、彼はムハジリンとアンサーの人々を呼びかけ、つまり、ハズラット・ウマル、ハズラット・ウスマン、ハズラット・アリ、ハズラット・アブドゥルラハマン・ビン・オフ、ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバル、ハズラット・ウバイ・ビン・カーブとハズラット・ザイド・ビン・サビットを呼んだのです。これらのすべての人は、ハズラット・アブバカルのヒラファット時代にファトワを発行していたのです。つまり、彼らはイフター委員会の会員でしたか、あるいは、聖預言者から学び受けたその知識のもとに、彼はファトワを発行する権限を彼らに与えたのです。ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルは、ハズラット・アブバカルの時代にシリアに行き、そこに定住しました。ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルはシリアへ行ったとき、ハズラット・ウマルはこう言いました。彼が去っていくことはフィカの事柄や自分が発行していたファトワのことにおいて、メディナとメディナの住民たちを困窮させたのです。と、ハズラット・ウマルは人々が彼を必要とするから、彼を止めておくようにハズラット・アブバカルに頼みましたが、ハズラット・アブバカルはこう言いながら断ったのです。つまり、決意を持ち、殉教を求める人であれば、私はそのような人を止めることはできないと、ハズラット・ウマルは自分がこう言ったと語ります。神に誓っています。人はその不死度の上でも殉教を得られることがありますと。サール・ビン・ヤジードは語ります。ハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルが夜にタハッジャド礼拝を行うときにこのように祈っていたのです。つまり、アッラーよ、目は眠っていて、星はきらめき輝いています。汝は衛生者、自存者に増します。アッラーよ、私の天国への欲求は遅く、火から私の脱出が弱くて無力なのです。アッラーよ、汝は己が元に私のために共同を保ち、復活の日にそれを私に返したまえ。確かに汝は約束に反せずと、どんなに畏怖と恐れのあるところなのです。ハズラット・アナス・ビン・マリクは語ります。ハズラット・モアーズが聖預言者の後ろにクラの上に乗っていましたとき、彼はモアーズ・ビン・ジャバルよと仰せられました。彼は、はい、聖なる預言者よ、私は汝のもとに仕えていますと申し上げました。彼はまた仰せられました。モアーズよと、彼は聖なる預言者よ、私は汝のもとに仕えておりますと申し上げました。そしてまた仰せられました。モアーズよ、彼は、はい、聖なる預言者よ、私は汝のもとに仕えていますと申し上げました。つまり、3回彼は呼び出してから仰せられました。アッラーの他に神はなく、ムハンマドはアッラーの使徒であることを心の真実で証言する者は誰であれ、アッラーは必ずや彼を豪華から禁じるでしょうと彼は申し上げました。聖なる預言者よ、私はこれについて人々に教えないでしょうかと。つまり、人々に言ってこの話について教えたら彼らは喜ぶでしょうと彼は仰せられました。そうすれば彼らは頼ってしまうでしょうと。つまり、この宣言だけを十分だと思って他の善事を行わないから人々に教えてはいけないと。ハズラット・モアーズは罪から逃れるために死ぬときにこのことを人々に告げたのです。つまり、聖預言者に教えてもらったことを次に語り継げなく死にかかったとき、彼はそれを次に知識ある人々に告げ伝えた方がいいかもしれないと思ってこれを教えたのですが、自分が生きている間に健康の時には教えなかったのです。ハズラット・ワリウッラー・シャーさんはブハリの解釈書でこう述べます。すなわち、ここに関連するいくつかのハディースの参照を述べながら、これについても言及したのです。つまりここに言及されているのは、ある学的なことを特定な人々に限定することなのです。これは学的なことだから、特定な人々に限定されるべきです。なぜならば、
普通の人はその本当の意味に達し得ないので、損を受けられるからです。これだけを宣言し、他のどんな行為も行わず、つまり、ライラハイッララムハンマドルスールラだけを宣言し、他のどんな行動の必要もないというような誤解をしないように。それにもかかわらず、現在、イスラム教徒の行動的な状況を見れば、彼らは名目上のムスリムに過ぎないのです。カレマだけを唱えた後、彼らは他の行動の必要がないと思っているのです。それから、ハズラトシャーさんは、このハディスが、そのようなものの性質を明らかにしたのだと述べています。彼は様々なハディスについて語り、そしてこれもその中に含まれていたのです。そしてまた述べます。ムスリムもまた、伝説の確実な連鎖で、ハズラト・イブネ・マスードによる伝説を述べていて、その言葉は次のようであります。マーアンタベムハッデシン、ラヤブログオクルフン、イッラカーナレバジヒンフィッナ。聖預言者のこれらの言葉の意味は、いくつかのものは誘惑につながるから、人々の知恵と理性に従って彼らに話をかけるべきだということです。そしてまた述べます。今、私たちが信者を見ると、むしろシャーさんはここまでも述べたのです。つまり、これは他の伝説であり、長い説明になりますからいいと思います。とにかく、次に彼はこのように述べます。私たちが見ているように、信者を救う人々が、ライラハイッララの単なる口先の宣言を、どのようにして自分自身に装って、シャリアの苦悩から人類を自由にさせ、彼らに信仰の証明書を与えたいのです。そして、シドカンミンカルブ、すなわち、その必需品を全く気にしないのです。すべてのマウルビーや説教団の説教する人はみんな、私に従って礼拝を行う人が単なるカレマを唱えただけで証明書を得られ、他にどんなことも必要としないと考えるのです。と、口先のみで告白するこのような信仰者たちを視野に入れて、聖預言者は仰せられたのです。つまり、その時は信仰が心の中にもなく、口先にもいないだろう。むしろ、スバル星に登って去ってしまっただろうと、そのような人々が存在する後世の時代についてこれを、そしてまたカレマだけを宣言することをも彼は仰せられたのです。そしてまた彼は述べます。マンラキアッラーハラユシュレコベヒシェア、すなわち死ぬまで神に同意者を合わせ祭るようなあらゆることを避ける人は天国に入るだろう。聖預言者がハズラト・モアーズを3度も呼びかけて沈黙し、そしてその後、このことを教えたのは、探求に対する感受性と欲求を喚起させるような原則に従ってです。2、3回繰り返して彼は、はい、私はここにいます、ラベークと答えたとき、彼は、聖預言者が何を仰せられるつもりかについて、興味と関心ができたでしょう。つまり、情熱と純粋な注意が生じたとき、彼はこのことを彼に教えたのです。そして、シャーさんが述べたように、彼の言われたことをよく覚えさせるために、そして心にその影響が与えられるために、つまり、そのことをよく覚えさせるために、聖なる彼は3回彼の注意を引きました。ハズラト・モアーズはまた、聖預言者の命令を完全に遵守し、臨終に至るとき、これを次に教え伝えたのです。そしてそれは、重要なことを次に伝えすげなかった理由で咎められないように、そしてアッラーがあなたの知るところになったことを、あなたはなぜ次に伝えなかったか、と言われないように、つまり学的なことを少なくとも学的な人々まで伝わっていくはずだと思ったからです。ちなみに最近のイスラム教徒たちは信仰を主張し、カレマを唱えることで多神教から清められたと考えるのですが、彼らの心は多神教に満ちていて、世俗的なものに依存しているのです。
彼らの本当の状態と現実が明らかになれば、偉大な説教者たちでさえ世俗的なものに依存しているのです。言及されたこのハディス、つまりカレマを唱える人に豪華が禁じられるという前述されたことから、この報酬がアッラーによって与えられるべきだということも示されています。そしてカレマを宣言するいかなるものに対してもファトワを発行することは人間の仕事ではないのです。つまり私たちが誰をムスリムと呼び、誰を非ムスリムにするべきかということを、これらの自作のファトワは聖コランの教えにも反しています。ですから、この頃ムスリムたちはラビウル・アワルを参照して有名なミラードゥン・ナビ、つまり聖預言者の誕生日を祝っていますが、実際私たちが聖なる彼の教えとお手本に従う必要があって、自分の知識の誇りによるだけで自分がムスリムであるとみなすべきではありません。むしろカレマを宣言する人のことをアッラーに任せるべきです。これらこそは聖預言者の魂を喜ばせるものとなるのです。彼のウンマの方から喜びをもたらすものとなるのです。彼に祝福を送ることに加えて、アッラーが彼の宗教を相続人のいないままに残さず、彼の予言に従ってマシーヘ・マウードを送ったことに対してアッラーを感謝するはずです。彼は地獄の合格が実際に私たちに禁じられるために、このカレマ及びシャリアの戒律を実行できる真実な方法を私たちに教えてくれるものなのです。ハズラト・マシーヘ・マウードを否定する人々もまたこのことを理解できるよう、アッラーが彼らに知恵を与えますように、そしてアッラーが私たちをもイスラムの真の教えとカレマの真実を理解して実践できる人とならしめますように。ハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバルは語ります。タブークの戦いの年に私たちは聖預言者と一緒に出かけました。彼は礼拝を複数の形で行っておられ、つまりゾハルとアサルの礼拝を一緒にして、そしてマグリブとイシャーの礼拝を一緒にして行っていました。ある日、彼は礼拝に少し遅れました。彼は外に出てきて、ゾハルとアサルの礼拝を一緒にして行い、それから中に入って行き、その後また出てこられ、マグリブとイシャーの礼拝を一緒にして行った。それから聖預言者は、明日あなたたちはタブークの泉に到着するでしょうと仰せられました。これは4つの礼拝も一緒にして行ったことを意味していなく、間隔が短かったということを示しています。ゾハルの礼拝をアサルと一緒にその最後の時間に行い、そしてマグリブとイシャーの礼拝を最初の時間に行った可能性もあります。とにかく彼は明日あなたたちはインシャアラタブークの泉に到着するのですが、日がかなり明るくなるまではそこに到着し得ないでしょうと仰せられました。つまりあなたたちが日中に到着すると彼は推測をして教えたのです。したがってあなたたちのうちそこにたどり着いた人は私が来るまでその水に触れてはいけませんと、つまり私がそこに着くまでそこの水を飲んだり触れたりするのをやめてくださいと伝説者は言います。したがって私たちがその泉に着いたが、二人の男性が私たちの前に到着していました。泉はストラップのようで、そこから水が少しだけ流れていました。つまり非常に薄い流れになっていました。伝説者は語ります。聖預言者がその二人に向かって、あなたたちはその水に触ったのですかと尋ねました。つまり彼らは水に触れたかどうかを、二人は答えました。はい、私たちは泉から水を汲んで飲んだのだと。そこで聖預言者は、私があなたたちを止めたのに、あなたたちはどうしてこれに触れたのですかと二人に警告をし、そしてアッラーが望んだことを彼は二人に言いました。伝説者は語ります。それからある鍋に少し水が溜まるまで人々は自分の手で少しずつ水を汲みました。非常に細い水の流れが来ていました。伝説者は言います。それから聖預言者はその中で自分の両手と顔を洗い、
そしてその水を泉に戻しました。つまり、泉の上に座って洗ったのです。顔も洗った。そしてその水がそこの泉に落ちていました。すると泉が急速に流れ始めたのです。彼が顔や手を洗って水をそこに落とすと、かつて細い流れで流れていた泉が急速に流れ始めたのです。したがって人々はよく水を飲みました。それから聖預言者は仰せられました。モアーズよ、あなたが長生きすれば、この場所がもろもろの庭園でいっぱいになったのを見るでしょう。と、ハディスの著書によれば、この奇跡は聖預言者がタブークの場所に到着したばかりの時に起こったと示され、シーラット・イブネ・ヒシャムによれば、この事件がタブークの場所から帰る途中のムシャッカクと呼ばれる谷で起こったと述べてあります。ハズラット・イマン・マリクは自分の著書モーターの中でもこの事件に言及したのです。モハンマド・ビン・アブドル・バキ・ザルカニはこのハディスの解説を語りながら述べます。つまり、アブ・ワリード・バジーによれば、これは見るあたわざる者の知らせであって、すでに起こったことなのです。そして、聖預言者がハズラット・マアーズに特に言及した理由は、彼がシリアへ移住し、そこで亡くなったからです。聖なる彼はハズラット・マアーズがこの場所を見るだろうということを典型によって知ったのです。そして彼の祝福のために、この谷が木々と庭園の集まりとなるだろうと、アラマ・イブネ・アブドル・バルは述べます。つまり、イブネ・ワサーは自分がこの泉の周りのすべての場所を見たことがあると語ったのです。木々の青々とした斑紋はまるで復活の日までこれが続くかもしれないほど素晴らしかった。そしてこれは彼の予言に従ってでした。アクダス・シラットン・ナブビーでタブークのシャリア部門の責任者は次のように告げたと述べてあります。つまり、この泉は1375年間にわたって2年前まで絶え間なく沸騰し続けていたのです。後ほど低地にチューブウェルが掘られ、この泉の水はこれらのチューブウェルに向けられました。約25のチューブウェルに分割された後、この泉は今干上がったのです。それから彼は私たちをあるチューブウェルの方に連れて行き、そこで4インチのパイプが透けてあるのを私たちは見ました。そしてどんな機械もなしに水が全力でそのパイプから出ていました。他のチューブウェルも大体同じ状況だと私たちが告げられました。聖預言者の奇跡の祝福のため、今日タブークに非常に多くの水があり、メディナとハイバルを除いてそれほど多くの水を見ることができなかったのです。事実、タブークの水はこれらの2つの場所よりも多いです。この水を利用して現在タブークの各地に庭園が植えられています。そして聖預言者の予言通りにタブークのエリアは庭園にいっぱいです。そしてそれは日々いっぱいになりつつあります。彼の言及の残りはインシャアラ次回にもなされます。今私はジュマの後いくつかのジャナーザ礼拝も指導しますが、これらについて言及したいと思います。最初はモルビ・ファルザンド・カーンさんの言及です。彼はホルダ・ドニア・ガル・アリシャ地区の主任宣教師で糖尿病を患っていました。9月10日に彼は突然チフスと重度の肺炎で入院され、神のおぼし飯によってそこで亡くなりました。インナリッラヘはインナイレヘラジウン。個人はワシヤト制度に入っており、生存者にはスマのサキーナベガムのほか、娘一人ファリハと息子の親愛なるレハンがいます。ジャマートの仕事で非常に進歩的で経験で部下のモアレムたちを大事にし、優しくて謙虚な性質で良い道徳でとても善良で誠実な人でした。1980年にカディアンのジャメアに入学し、88年に卒業してフィールドに入った。多大な努力、誠実さと献身の精神を持って32年間にわたって奉仕しました。その間に彼は多くの場所でベートを勝ち取り、ジャマートを設立したのです。彼の妻のサキーナ・ベガムさんは述べます。モルビさんが語ったように、彼は最初にハレアナ地域に任命され、特定の場所ではなく、その地域にアハマディは誰もいなかった。彼は様々な場所に行き回り、布教し、センターを設けていました。そしてその間に、ハレアナ州の村に到着し、そこの人々にジャマートのメッセージを伝えました。
そこでの地元のある人が言いました。私たちの水牛が牛乳を与えないのです。もしあなたたちのジャマートは真実ならば、あなたは呼吸して何かを私にください。私は水牛が牛乳を与えるように、それを水牛に飲ませます。もしあなたたちが真実であり、そしてこの奇跡が起こったならば、私たちは家族全員でベートの制約をするでしょう。とにかくモルビさんは言います。私はファティハ書とダルードシリフを唱え、そしていくつかの祈りの言葉を唱えて、お水を呼吸して彼に与えました。彼は水を持って帰った。モルビさんは一晩中その村に滞在し、モルビさんは言います。村には木があり、私は一晩中その下に座って祈願し、アッラーが約束されたメシアの真実の奇跡を証明することを祈りながら夜を過ごしたと。そして述べます。朝になると、モルビさんはある男がバケットを持ってくるのを見ました。牛乳が入っているのを見ました。彼は言った。モルビさん、私の水牛が牛乳を与えたのです。そして幸せを表しながら、今、私と私のすべての家族はアハマディヤジャマートが真実であることを理解しました。そしてそれに入りますと、彼の息子のレハンさんは述べます。彼は謙虚さと謙遜さがたくさんあって、とても親切で、すべての人を愛と同情で扱い、アッラーの喜びのため、かつジャマートの奉仕のために自分の人生を過ごしました。時のカリフのあらゆる指示や指導に自らもラッベイクと言って答え、私たちにも促しました。私たちをいつも思いやりと愛で扱ってくれました。ジャマートの仕事に加えて、彼は家事にも参加し、お母さんを手伝っていました。彼は生涯自分の礼拝を遵守し、私たちの礼拝をも守りました。私たちにいつも正しい道を歩くように言っていました。彼と一緒に働いたすべてのモアリムやモバレグたちは、彼が理想的な宣教師であり、非常に同情的であり、私たちは彼が怒っているのを見たことは一切ないと述べたのです。次のジャナザーの個人は、アブドゥッラ・モシコさんです。マレーシアの地元の宣教師でした。10月7日に彼は無意識のうち病院へ運ばれたが、回復せず、その夜に亡くなってしまった。インナリッラヒはインナイレヒラジウン。彼は68歳で、ワシヤツ制度に入っていました。生存者には妻のほか8人の子供がいます。彼はマレーシアの2人の宣教師、サラフッディンさんとマスルール・エマツさんの義理のお父さんです。アブドゥッラ・モシコさんはフィリピンで生まれ、大学を卒業した後、彼はイスラム教徒の組織、モロネーショナル・リベラル・フロントに参加しました。この組織は、フィリピンにイスラム国家を樹立することを目的として政府と戦っていました。彼の両親は1973年にフィリピンからマレーシアへ移住し、サンダカンサバに定住しました。とにかくアッラーが彼に良い心を与え、彼は夢の中で何度もハズラト・マシーヘ・マウド・アライヒサラム、カリファトル・マシーサニとカリファトル・マシー・サリスを見ました。神の意により、彼は1973年にタキナバロでの年次総会に参加できる機会を得られ、そこでのジャルサの見学、並びにその全体の状況は、彼の信仰を高め、従って彼はベートの制約をしました。彼が住むサンダーカンという場所には宣教師がいなくて、そして彼は渇望を抱く魂でした。従って、その渇望を癒すために、彼はジャマートの文献をよく読書しました。彼は布教がとても好きで、その情熱を実践させ、自分の友達や親戚、そして自分の地域でよく布教をしました。
その結果、多くの人がアハマディアに入り、イスラムを受け入れました。この布教への情熱のために、彼は生涯奉仕に自らを進め、そして彼は宣教師として任命されました。同様に彼はまた数年間フィリピンでカイルッディン・バルースさんと一緒に仕事する機会も得ました。そしていずれにせよ彼の善良な性質、知識、謙虚さ、そしてアッラーへの恐れのために彼はそこでも偉大な仕事を成した。キリスト教たちとも話し合っていました。彼は多くの人々をイスラム教へ導いたのです。ウルド語を話すことができず、学ぶのが好きでした。たくさんの抜粋や詩を暗記したのです。彼はもてなしがとても好きで、いつも金曜日の礼拝に来る人々を特にもてなしていました。彼は規律のある人で、みんなに規律を持たせたかった。そしてそれに応じて訓練を与えていました。彼は数年前から歩くのに苦労していましたが、彼はこの痛みが自分の仕事の邪魔になることを決して許さなかったのです。3番目のジャナザの個人は、カディアンのジャマートのモアッリムのアブドゥル・ワヒドさんです。彼は9月12日に56歳で亡くなりました。インナリラヒはインナイラヒラジウン。彼はキリスト教の家族に属し、モアッリムとして引退した彼の兄が彼の家族の中で最初にベートの制約をする名誉を受け、後ほどすべての家族がベートをしました。アハマディヤトに入信してから、個人の彼はジャミアトル・ムバシリンで3年間のコースを受講し、そこを卒業してから異なった地域に布教に行った。彼はまたカディアンの異なる区域において教育と訓練の責任も与えられました。彼はとても従順で献身的に働く者でした。彼は説教がとても上手で、彼によりカディアンのクリスチャンの3つの家族とヒアハマディアの3つの家族がジャマートに参加し、これらのうちの2人はアッラーのおかげによりワシヤト制度に入っています。つまり参加しただけでなく全人において進歩しています。彼の生存者には妻のほか息子1人と娘2人がいて、彼の息子は今年ジャミアを卒業してムラビーになりました。神はこれらのすべての個人たちの階級を高め、みんなを許しと慈悲で扱い、そして彼らの子供たちが彼らの善行をし続けるのを助けますように、そしてアッラーが彼らの望み通りに彼らの子供たちの訓練ができることを助けてくださいますように、そして彼らのうちの生涯奉仕者たち、つまりワクフィネズンデギである幾人の子供たちがヒラファトへの真の援助者となりますように、神は許しと憐れみで扱いますように、私が言いましたように、インシャアラー、ジュマの礼拝の後、ジャナザの礼拝も行います。インシャアラ。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر